昼の喧騒が夜の思考を奪おうとするとき、低周は音があなたの脳を深海のような奥深くまでと導き、一恋地球に深い睡眠を再構築。 AI がリアルタイムで感知、知能で高精度トラッキング。データが睡眠を芸術へと進化させる。イモソルスエコピロ、高品質な睡眠体験をリード。